皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます、ぎこちゃんです。さあ、そんなわけで最近さ、降臨してるさ、昨日から降臨してたあの、にゃみだっけ、名前忘れちゃったよ。これ、にゃみにゃみ合ってる、にゃみにゃみをこれで周回してる俺はさすがにちょっと古いかな。強いんだよ、セーラービーナス。どうですかこれ、強くないですかこれ、弱いですか。はい、そんな感じで、本日なんですけれども、まあ別にその長い動画じゃない、長い動画じゃない、単純にこのスターダストエージェント3引いて、その後星玉じゃなくて、あの玉を引こうと思う、ストライクと、今回 BGM ありでお届けしておりますんで、よろしくお願いします、よろしくお願いします。大丈夫、そんな、こんな時に限って爆死するとは思えない。あのさ、 BGM オンにしてるんだから爆死はやめようよ。ねえ、爆死は、爆死死はやめようよ。はい、これモン玉もう引いちゃおう、おまけもついてるし、引いちゃおう。で、今回は、お、すごい、デビルズパンクインフィルの当たんの、めちゃめちゃええやん。まあ不足点はいらないな、不足点はまあでいる、まあいるよ、運極じゃないから。さあやっていきましょう、ストライクショット、期待外れね。今まさに RT ワールドで活躍しているキャラクターだよね、ベビーアーク。おまけいいね、おまけがいいね。どうですか皆さん、 RT ワールドやってみて。あ、これまだ終わってないからやろう。あのね、ギコちゃんの初感のリアルタイムワールドについてね、思うことを、最後に語って終わろうかなと思うわけですけども、これね、面白くはねえよ、面白くはないんだけど、全然ね、全く面白くないんだけど、ただあのね、新しい試みとしてね、これいいテストなんじゃないかなとは思ってる。このわちゃわちゃ感はちょっと忙しいというか部分はあるんだけど、通常のモンスターとは全く違うシステムなわけじゃないですか。だからこれが何かに生きる可能性は十分にあり得るかなと思ってて、だからこのリアルタイムワールドっていうよりかは、まあこういうコンテンツ自体も用意してもいいかもしれないね、モンスト2みたいな。いやー、いらねえか、いらないな、いらない、バイバイ。コンタコンタコンちゃんコンタコンちゃんコンタコンちゃんコンタコンタコンタコンちゃんコンタコンちゃん、眉毛がマロみたいになってますね。ゴンちゃん、ゴンちゃん、どうしたの？何してんの？何踊ってんの？どうなんだ？なんだその動きは？なんでくるくる待ってんの？おめ、危険なうなぎだ。